ポコラジは久々の新ガチャを引いていくぞー。あら、今日は気合が入ってるわね。なんでも今回の新キャラは、とっても強いらしいからね。アルカディアでウルズを使ったら、めっちゃ強かったぜ。僕もフレンドさんのお借りして体験済みだよ。でも、新ガチャって爆死率も高いし、深追いは禁物よね。うん、なので今回は、20連だけ引こうと思うよ。20連で1体でも出てくれれば儲けもんだな。とりあえず10連目で安心したいです。さあ、もう後戻りはできないわよ。演出なしの通常回転だよ。とりあえず止まってほしいわね。話はそっからだもんな。よっしゃ、あまり警戒に割れないでおくれ。あ、なんとかお用が出たね。爆死ではなかったけど、新キャラでもないわね。動画的にも中途半端な感じだな。次で決めるから。頼んだわよポコニャン。とりあえず止まってくれないと、ドキドキもできないぜ。でもまあガチャはドキュメンタリーですからね。これで決めないと後がないわよ。そして相変わらずの通常営業。大丈夫、今度こそしっかり止まるから。やないかい。え、嘘？こんなことってある？新ガチャでは割と普通にあるよな。半分以上が爆死のイメージだものね。おかしいな。もっと新キャラが出てくれるはずだったのに。よし、じゃあ最後に私が代わりに引いてやるぜ。え、もう10連分引くオーブは残ってないよ。いや、私にかかればシングルで十分なんだぜ。え、そんなんで出るならそんな嬉しいことはないけど。おう、泥船に乗ったつもりでいろよな。これ絶対にあかんやつやん。で、本当に回してるし。これで新キャラが出れば大逆転ね。まあ見てろって。ほらな、何がほらなじゃい。